こんにちは。テンバーアカデミー堀秀夫です。今日は Amazon アカウントの削除対策、これについてお話します。ブログとかね、情報発信者のメルマガなんかを見ると、基本は削除にならないようにガイドラインを守って、ガイドラインを守った商品を販売すると。そうすれば削除なんかされませんというようなね、甘い考えを発信されている方が結構いらっしゃいます。そういうもんじゃなくて、間違えて削除されると、ね、いうことが、起こり得ます。で、実際にね、何度か起こってます。で、その実例、私が経験したことをちょっとシェアさせていただきます。まず、ね、Amazon でカタログを作りたかったんですけど、私が作った、ね、アカウントは、かなり早い時期に作ったアカウントだったんで、カタログが作れないアカウントだったと。で、どうしましょうと相談したらですね、新しいアカウントを作って、くださいと言われたんです。ところが、FBA にね、たくさん商品入っちゃってましたんで、入れ替え大変ですねと、ね、いう話をしたらですね、じゃあもう一個アカウント作ったらどうですかという話になって、で、一人二つではまずいんですよねって言ったら、ご家族なら問題ないということでですね、じゃあ念のため、私じゃなくて妻で作りましょうと。1アカウント目は、会社だったんですけど、2アカウント目は妻で作りましょうという話にしてね、それなら問題ないですねということでアカウントを作りました。で、しばらく運営して、もうそろそろ1年経つかなってぐらいですね、突然このメールが届きました。ね、サイトが2つあると。で、ついては何度も警告を送ってるのに、その返事もない。だから、どちらかのアカウントを削除しないと、両方とも削除しますよ、というようなね、警告が来ました。はて、どういうことだと、ね。で、カスタマーサポートに、連絡してですね、この複数アカウントを作る方問題ないって返事をもらいましたと。それからこの文章に書いてある警告っていうのは一度もいただいてないですよ、という返事をしたらですね、そうですかと。じゃあ、今まで通り運営してくださいと。で、調べたら警告も送ってませんでしたと。返事が来ました。で、これね、日本の Amazon で、で、実際問題、警告も送ってなかったですね。確認してたんで、何事もなかったですけど、これ果たしてね、アメリカだったらどうなったのかなと思ったら、もしかしたらこの初めの通知が来た時点でですね、片方削除しましたとか、あるいは両方削除しましたって通知が来てもおかしくなかったと思います。今回みたいなやり方だとですね。で、カスタマーに確認したから問題ないということで、一つのパソコンで同じ住所で、同じ IP 回線で二つのアカウントを管理してた。そうするとね、当然のことのが複数アカウントと分かってしまう。で、これ確認して複数アカウントを作ってる、そういう記録を残す仕組みは一切ないというのがね、この警告がいきなり来たことでわかります。さらに、何度も警告してるのに返事がないということでですね、おそらく、システムが自動で警告文を送ってるんだろうなというのがわかりますね。システムのバグかなんかで送られてなかったんでしょうね。あるいは、複数アカウント持ってるねっていうのを人間が目視で見て、で、それを、定型文をね、送るチェックをつけて送るというような仕組みかもしれません。どういういきさつかわかんないですけど、この、警告を送ってないっていうのが、かなりシステマチックで、間違いがちな、方法になって送ってるというのがわかります。でね、違いますよって言ったら、一応今回は調べてね、警告を送ってないというので、分かって問題なかったんですけど、これ送ったことがわかんないっていうのをですね、送ってないとは限らないっていう取り方してて、送ってるはずだというので削除になるって可能性もないわけじゃない。日本の場合ね、サポーターは日本人で、きっと日本に住んでいる。で、問い合わせするのも日本人で、日本に住んでて日本の常識という形でやり取りしてるんで、大体日本の常識でやり取りしてればいいんですけど、アメリカアマゾンの場合はですね、サポーターはアメリカに住んでるとは限らない。というか、主に、インドやフィリピンにいると。で、アカウントスペシャリストは、もしかしたらアメリカにいるかもしれませんし、インドやフィリピンにいるのかもしれない。勤めてる国も違うと。アマゾンそのものを使ったことがない可能性がありますよね。フィリピンとかインドだと。
Amazon 使ってないと。そういう人がサポートしてるわけですから、まあ、どんな間違いでも起こり得ると。そうなると、誤解されにくい方法、ね、悪い言い方をすれば、システムの監視の目をすり抜ける方法、ね、いうのを取らないといけないです。で、連絡があった時のやり取りも、基本的にね、同じ Amazon から来てますけど、テクニカルサポートとアカウントスペシャリストは違うし、もっと言えば、テクニカルサポートやアカウントスペシャリストでも、誰かが言ったことは他の人は責任は全く取らないという仕組みになってますんで、誰に対してもね、問題ないような言い方をしないといけない。あるいは問題ない方、言い方ができないんであれば、違うやり方をしなきゃいけないという形があります。この辺のことを分からずね、日本の常識でいきなり Amazon を始めて、規約を守ってたのに、アカウントが削除されちゃったと。ね、連絡したとき、ちゃんと謝ったのにとかいう、書き込みをたまに見かけますけど、まあ、謝れば許してもらえるというようなもんでもないし、日本と違ってね、いろんな国の人がサポートしてる。Amazon そのものの仕組みを知らない人がサポートしてるというのを分かってね、やり取りしないと、日本と同じ対応がどつぼにはまる原因になるということもあります。こんな形で、今回は私自身が体験したですね、Amazon アカウントの、削除騒動というね、確認したのに、削除されそうになったというのがありましたんで、シェアさせていただきました。ガイドラインを守るとかね、あるいはサポーターに確認するというのは、あまり、当てにはなりません。Amazon 輸出は自己流でやると、儲けにくいです。まあ、どんなノウハウで、やっていくといいのか、まずはこの無料メルマガで、チェックしてみてください。以上、天板アカデミー、堀秀夫でした。